こんにちは、ユミティチャンネルです。ですね、またまた音声トラブルがありましたので、今アフレコで撮っております。本日もラスベガスからお届けしております。今日の天気も快晴、最高気温48度、49度いきます。なんて暑いんでしょう。この暑いのに私たちは買い物に出かけております。食材を調達しに買い物に出かけております。そんな感じのことを話していました。ではよかったら最後まで見ていってください。コスコにやってまいりました。帽子かぶってくればよかった、忘れちゃった。旦那さん帽子かぶってる。日曜日だからパーキングがもういっぱい、遠くにしか止めれなかったです。ではコスコでお買い物していきましょう。真っ先に来たのがお酒売り場です。ウォッカとウイスキーを調達しました。あとは野菜などを買いました。そして今日はそんなに列は並んでませんでしたね。セルフチェックの方が一番空いていたので、ここでお会計を済ましました。その後に、あ、旦那さんがいました。旦那さんが手を振っております。その後に来たのがトレーダージョーです。こちらで卵とちょっとした果物も買いました。一時期卵がすごく値段が上がっちゃって大変でしたが、また今はちょっと少し下がった感じです。旦那さんが割れてないかちゃんと確認しております。ではこちらが本日の購入品です。トレーダージョーとコスコ、コストコ2軒行ってきました。今日はそんなにいつもほどは買っていないです。こんな感じでちゃんとお酒も買いました。お菓子もポテトチップスも買いました。これだけ買って146ドル36セントを使いました。そんなにあるようでないような気がしますが、今日の買い物はこんな感じでした。はい、では作っていきたいと思います。今日は焼きそば作っていきます。その前に乾杯。もうお酒作っちゃいました。しそ割りレモン入りウイスキー作りました。今日は鰹節を使っていきたいと思います。鰹節を容器に開けてレンジに入れます。でパラパラになりましたら、ついていた市販の焼きそばソースと混ぜて、その中に酒、みりん、塩、コショウも入れてよく混ぜておきます。私たち夫婦は夜はなるべくお米や麺類を避けて野菜中心でやってるんですけど、たまにはやっぱり麺類が食べたい時がありますよね。たまにはいいんじゃないかということで、今日だけは今日ぐらいっていう感じで、はい、作っちゃいました。今日使った材料は豚肉と玉ねぎ、キャベツ、それだけです。ではお肉焼いていきます。玉ねぎも入れて焼きます。半分の方で麺を焼いていきます。お肉が焼けたら一回ちょっと避難させます。で、麺を結構焦げ目がつくぐらい焼きます。そしたら今度玉ねぎじゃなくて、あ、間違えました、ごめんなさい。キャベツを入れていきます。麺の下にキャベツを敷いていきます。そして先ほど出した豚肉と玉ねぎを上に乗せ、お酒をちょっと足して蓋して蒸します。で、蒸したら次は今度先ほど作ったソースを入れて
絡めます。こんな感じで、今日は暑いのに買い物に行ってしまい、そして暑いのに焼きそば作って、そんな感じの一日でした。今日も最後まで見ていただいてありがとうございます。ではまたね。バイバイ。